大島の一周してみました。大島夏止まり、夏止まり半島、夏止まり半島綺麗にしたいですね。夏止まりにはたまに泳ぎに来ます。今年2020年誕生日があったので大島の一周して泳ぎました。だいたい1時間ぐらいかかります。歩きます。だいたい40分ぐらいかかりますが、おすすめじゃないですね。足元はそんなに丈夫じゃない。歩くとこんなゴミがいっぱい見えます。このゴミはちょっとでも片付けたい。ここもそうですね。確かに毎年片付けてもキリがないと思うんだけど、1回でもやればちょっと違うんじゃないかな。この木はそのまま自然のものだからいいけど、その木以外のものはない方がいいんじゃないかな。これはずっと続きます。カゴもある、ロープもある、蓋もある、椅子もある、風呂もある。ここのビーチは全部すごいんだけど、これはすげえな。このロープ、ドローンから綺麗に見えるんだけど、ちゃんと下で見ればこんなにゴミがあります。まあそれは今年、去年、5年前じゃなくて多分10年前のゴミじゃないかな。だって一回ここまで来たら流れないから、多分ずっとこれそのままここにあるでしょ。おっぱ、ここ斜面が急なのでゴミ集まらないけど、あ、やっぱりここもあるね。しかし綺麗。今は潮が引いてますね。綺麗だね。ここは千畳敷みたいな場所が広がってます。ここだとボートでも泊まることできるし、イベントも準備することもできるし、もしくは普通に船でここまで来てここで休憩をする。どうですか、いいんじゃない。わあ、この人たちがいっぱいいる。ういういここは確かに深くて青かった。ほら、綺麗だね。これはなくなる気がします。まあ細かいのはまだ来るでしょうけど、大きいのはなくなれば嬉しいね。こっちに近づくといっぱいありますね。もう石が丸い。なんとかしたい。もったいない、もったいないんだけど、それだけでいいの？しょうがないけど、それだけでいいの？残念。こんなにゴミここに集まってけど、それだけでいいの？いいの？なんとかしたい。見てください、こんな綺麗なところですよ。ライトハウスが上に見えて、そしてこの石畳が素敵な海岸を作ります。ここはボートでみんなで来て、ここで素敵な休日を過ごしたい方たちもいるんじゃないかな。自分のゴミを片付けるようにしないと。ほら、綺麗、綺麗だね。こ
この丸い石が面白い。素敵な場所、こんなにゴミあっていいのかな。ふぅ、きれい。やっぱり綺麗だ。どうやって渡るのかな。ここだね。よいしょ。おお、来た。はい。よいしょ。やっぱりここゴミがないです。ここはちょっと高いので、海からちょっと上がってるのでゴミは集まらない。ここにこういう丸いボールいっぱいあります。ここもそこも、これは転がって転がって、面白い。そしてこういう穴あるところは、あそことか、それは噴火した後のサインだね。あ、ほら丸いの曲がった。うお、丸いのいっぱいある。これは多分海が荒れてる時に、ここはもうゴロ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 っていう音がいっぱいしてる。おお、ここまでも来てるね。こうやってゴミ見ながら私歩いてる僕が大丈夫か。本当私も今日ゴミ袋持っていくらか持っていけばいいんじゃないかなと思うでしょ。けど大丈夫です。このゴミはいくらか今月中にまとめて捨てる準備したいと思います。綺麗。でもやっぱりあちこちゴミがありますね。ここまでバケツ持ってきた。ここも素敵な海岸が広がってますが、そこら辺は、僕にちょっとしたことでもできるんじゃないかな。だいたいこうやって大きく見ると、このゴミを6箇所に集めて、この長いビーチを1箇所にまとめて、離陸からボートでここまで来て、ボートにこのゴミを乗せて、ボートはそのまま陸の方にゴミを持って下ろして、また来て、それを6回ぐらいやって、その後は陸に上がってきたゴミをそのままトラックに乗せて、ゴミを捨てる場所まで持っていけないとダメなんだけど、その場所はあるのかな。それから僕と同じ気持ちいる方たち、まあ、20人ぐらいいたらできるんじゃないかな。うーぷうーぷうーぷ。これはもう袋にもあるのもあるし、すぐ持っていけるんじゃないかな。さあ、ここも渡ろう。じゃあ、ここは、もちろんゴミはないですね。けど、ここには、綺麗な海がある。ほら。よー。綺麗な海があるね。どうすればこれ、ここ片付けれるんだろうね。考えよう。今度ここからそっちに行かないとダメ。そこもちょっと少ないゴミがありますね。
を。よいしょ。よいしょ。そしてこの方から降りたら OK。 さあここもだね。おお、滑るのでゆっくり歩こう。ここどうやって行くの。ここはここからだね。ここからまあ皆さんは一緒に来た時はみんなはそこのビーチのところだけで大丈夫です。こういうところは僕が行きます。わあ綺麗。下から行きますか。よいしょ、よいしょ。OK。 戻ります。お、ゴールが見えてきました。カニ君、多分これは最後の一箇所のゴミはここにあります。ここもうまく片付けたらこれで終わりだね。向こうは最後の一箇所と思ったんだけど、実は細かいのもここもいくらかあります。まあここは取りやすいでしょう。なんだこれは。ここもちょっとヤバタニアンだね。ほら、ちょっとずつやれば大丈夫だ。いやー、この丸い石と葉っぱがあって綺麗だね。こういうの出てくるとゴールに近づくとここにブランコがあります。90キロの僕でも大丈夫かな。さあ行くよ。はい。お、洗濯機もある。最後のところは水に入るか。あれだけ水に張らないように頑張ったのに今日は水に入る。あーでも気持ちいい気持ちいい。大島、綺麗になれ。ここから向こうに行って一周してこっちから帰ってきました。1時間ぐらいかな。帰ってみんなに伝えよう。大島は綺麗だよ。これからもっと綺麗になるんだよ。僕がここで見たことは青森の友達や知り合いに伝えました。みんなで助けに来ると言ってました。大島の一周してみました。